私はミッキー。ふざけた名前だが残念ながら本名だ。私の双子の妹の名前はミニー。私たちを妊娠中、母が某テーマパークにハマっていたことでこの名前になったらしい。私と妹はこの名前のせいで小さな頃から笑い物にされてきた。おい、ミッキーとミニーってお前らか？そうよ、それが何？本当にいたんだな、変な名前。へえ、私たちだって好きでこんな名前になったわけじゃないわよ。お父さん、なんでお母さんはこんな名前にしたの？名付けの時、お父さんが止められなくて悪かったな。ううん、あのお母さんじゃしょうがないよ。お母さん今日も遊びに行ってるの？まあ、あんなお母さんいない方がいいけど。私たちにドキュンネームをつけた母親は子供の面倒を父に任せて遊び放題。父は母の実家の会社で働いているため、母と祖母や祖父の言いなりだった。でも私と妹は優しい父が大好きだった。たっだいま、私の可愛いミッキーとミーニー。ちょっと酒臭いから近づかないでよ。可愛くないわね。そんなことより、あなた二人に兄弟を作ってあげましょう。何を言ってるんだ。君は二人の面倒も見ないじゃないか。だってうちも会社だから跡取りが欲しいじゃない。私もちゃんと面倒見るからさ。ねえ、いいでしょ。ミッキーとミニーはどうだ、兄弟いたら嬉しいか？うん、私も赤ちゃんの面倒見るわ。まあ嬉しいわ。じゃあ決まりね。こうして母は半ば強引に兄弟を作ることを決定させた。この話から数ヶ月後、妊娠が発覚。8ヶ月目で性別は男の子だと分かり、母は非常に喜んでいた。この時は跡取りができたことを喜んでいると思っていたが、実は母には別の目的があったのだ。母の妊娠は順調に進み、臨月で無事に出産、元気な男の子が生まれた。病院で初めて弟を見た私とミニーはとても嬉しかった。しかし次の瞬間、母の言葉で家族のみんなが凍りつくことになる。名前はもう決めているの。輝く空と書いてよ。え？何を言ってるんだ、この子はペットじゃないんだ。そうや、私たちがこんな名前でどれほど嫌な思いをしてきたか。弟にまで同じ思いさせられないわ。可愛いじゃないの。前にこの名前が思い浮かんでね、この名前にしたかったから男の子でよかったわ。君、まさかこんなふざけた名前をつけたいから子供を産みたかったのか？そうよ、あなたはセンスがないから本当のことを言ったら反対すると思ったの。お母さん、そんな名前にしないであげて。3人で説得したものの、母は全く聞き入れてくれなかった。母の両親にも相談したが、2人の意見も母と同じだった。ちゅう、かわいいじゃないの。さすがいいセンスしてるわね。うんうん、名前は他人と被らない方がいいからな。この人たち、みんなダメだわ。実は母の名前も昔の人気アニメサリーちゃんから取り、サリーなのだ。ドキュンネームをつけたがるのはこの両親からの遺伝らしい。私たちの名前を決める時もこの両親から強く言われたために、父は諦めたと言っていた。その日の夜、父と私たちはなんとかピッチューという名前にはせずに済む方法を考えた。3人で意見を出し合い、計画が完成。次の日から早速動き出した。それじゃあ僕は出生届を出してくるよ。漢字は輝く空でいいんだよね。ええ、その名前以外はありえないから。父は役所で出生届を出し、保険証など全ての手続きを一人で済ませた。それから数日後、母と弟は無事に退院、家族5人での生活が始まった。さあピカちゃん、おむつ替えましょうね。ピカちゃん可愛いね。そうでしょう、いろいろな人に紹介したいわ。今はお世話してるけど、いつまで続くかしらね。私の心配は的中し、母が弟の面倒を見ていたのは最初の1ヶ月だけだった。1ヶ月を過ぎた頃から、父や私たちに面倒を任せ、遊び回るようになったのだ。子供はおもちゃじゃないんだぞ、もう少し一緒にいてやったらどうだ。だってずっと家にいるとつまらないんだもん。サリーちゃんがしたいようにさせてあげなさいよ。お母さん、サリーはミッキーとミニーの面倒もほとんど見てないんですよ。子供たちがかわいそうです。それじゃサリーちゃんは遊びたいのを我慢しなくちゃいけないじゃないの。子供たちにはお父さんがいるんだから大丈夫でしょ。父は諦め、弟の健康診断や予防接種、風邪の時の通院などを全て一人で対応した。
そんな生活を送って4年。今日は弟が幼稚園に入園する日だ。入園式楽しみね。ゆうくんって呼ばれるのかしら。入園時は一人一人名前を呼ばれるらしいよ。上手にお返事できるといいわね。あ、もうすぐピカちゃんの番だわ。中山ゆうきくん。はい。成瀬ひかるくん。はい。ちょっと、ひかるじゃないわ。よ。いや、提出いただいていたお名前ではひかるくんになっていましたが。どういうことよ。そんな名前にするはずないだろ。あの子の名前はヒカルだよ。会場はざわつき始める。ちゃって何？自分の子供にそんな名前つけたの？ドキュンネームって本当にいるんだね。っていうか、ちゃってセンスなさすぎ。他の人の声を聞いて母は赤面、会場から出て行ってしまった。その日の夜、母は父に猛抗議。名前はちゃにするって言ったじゃないの。勝手に名前変えないでよ。僕はそんな名前一度も認めてないよ。漢字は君の言う通りにしたけど、読み方はピッチューじゃない、ヒカルだ。私の言うこと聞けないならもう出てって。そうだね、子供の気持ちも考えられず、面倒も見ない母親ならいない方がマシだね。子供たちと僕は出ていくよ。この家を出たらあなた仕事ないじゃないの。子供たちの親権は取れないわよ。僕はヒカルが生まれてからの4年間給食活動をしてたんだよ。そこでいい在宅ワークを見つけてね、十分な収入が見込めそうだよ。それでも子供の親権は母親に有利なのよ。私とミニーは毎日日記を書いてたから、お母さんが育児をしてこなかったと証言するわ。離婚後の親権は子供の意見を聞いてもらえるから、お父さんについていきます。チューは渡さないわ。僕もパパとお姉ちゃんたちと一緒がいい。君がピッチューという名前がおかしいことに気づいてくれれば離婚なんてしたくはなかった。でも入園式で先生に対して怒鳴るなんて信じられない。子供たちは転校と転園させて新たな土地で生活することにするよ。こうして私たちとヒカルはお父さんと暮らせることになった。4人で引っ越し、学校も転校。転校先では私はミキ、妹はミエと名乗った。こうやって普通の名前を使うことで、後々戸籍の読み仮名を変えやすくなるんだそうだ。祖父の会社は近年は働き者の父に頼り切っていたため、父がいなくなったことで仕事が回らなくなり、あっけなく倒産。その後どこかへ引っ越したらしく行方不明だ。確かにキラキラした名前はかっこいいかもしれないけど、子供は親のペットじゃない。ちゃんと夫婦で話し合って素敵な名前を決めてほしいと願うばかりだ。ご視聴ありがとうございました。また見てね。